モニターの中に自転車のイラストが現れました。正面を見ますと確かに自転車が交差点に進入してきています。車と自転車には専用の端末が載っていて情報を送受信しています。互いを認識すると音と映像でブレーキの使用を促し衝突を避ける仕組みです。自転車に乗る人のおよそ6割が死角から接近する車に気づかず事故に遭いそうになったことがあるということです。機器の小型化、それから省電力化を図る必要があるというふうに考えています。さらにはコストについても広く普及させるためには重要な課題と考えています。パナソニックサイクルテックなど5社は2025年以降の実用化を目指しています。